は回りすぎて怒られましたね。中学校の演劇部の帰るコースとか、もちろん最初は無償でやったりとか、うん、その時に私息子に聞きました、うん、じゃあ地元でやっていくんだったらと思ったら、一生やり続けること、では、はい、お子さんを出産されて、はい、復帰までに5ヶ月だった、はい、そうですね。それなんか理由があるんですか？どんどん先に進むじゃないですか、うん、もちろんその公演にしろ何か得るものが多分やるたびに、うん、経験値みたいな。そうですね、それもあるし、1年やらないことですごく不安でしたね。お子さん産んでからもその演劇に対する熱みたいなものは上回りましたね。上回りすぎて怒られましたね。誰から？旦那からと親からと。ああ、お子さんを育てながら旦那さんに少し怒られながら、で今新しい劇団に、そうですね、今バカボンド座っていうのに。でもフリーでも活動されてらっしゃいますよね。そうですね、役者として立つときは団体名を出すんですけど、うんうん、中学校の演劇部の外部講師とか、小学校にワークショップとか、うん、あと専門学校の講師で、演劇の講師で行くようになりましたね。今お話を伺ってると、いろんなその表現のチャンネルというかあると思うんですけど、はい、それはどういうふうにこう舞い込んでくる感じですか？ずっとワークショップのアシスタントをやらせていただいてて、うん、いろんな小学校に行ったりとか、いろんな人に出会って、うん、そっからやっぱり声を かけていただいて、もちろん最初は無償でやったりとか、うん、やっぱりそのいろんなつながりがあって、うん、今こうやって講師ができたりとか、本当に時間はかかりました。じゃあ今は飯野さんの中では10年前とか15、6年前、お仕事と演劇をどうやったらバランスよくできるかなって悩んでた時代からすると、ものすごく恵まれた環境だと思います。演劇とお仕事と育児、あと旦那さんみたいなところでこう悩んだり、何か衝突したりみたいなことはあったりしました？私なりに仕事行って、うん、帰ってご飯作って稽古行って、うんうん、子供を迎えに行って、で、うんうん、家帰って寝かして、うん、でそれから家のことしてっていうの、一応私なりのやりくりをね、やりくりを一応してるよって言っても、やっぱりみんないいよね、照れてって、うん、普通のやっぱ主婦ではない感覚だとは思うんですけど、やっぱそこの言われるっていうのもきつい部分もあるし、本当にこのまま演劇を続けていいのかって思うのもすごいあったんですよね。その時に私息子に聞きました、うん、演劇を続けていいのかっていう、うん、いいよっつって。あ、息子さんに聞かなきゃ分かんないと思うけど、どういう気持ちでいいよって言ったんですかね。多分好きやろみたいな。あ、お母さんの好きなことやっていいよっていう、そういう感じで多分何回か聞いたことあります。へえ。で答えはいつも、いつもいいよっつって。いや、うん、基本応援ましてね。生活面とかその収入とかもちろん、まあ裕福ですとは言えないんですけど、それなりに楽しく生きてるなって、うんうんうん、もちろん職場、今の職場がすごく理解も合ってるので、うん、その演劇やってますって言っても全然お休みもいただいたりとか、うん、やっぱ本当に環境、人をすごい周りに助けられてるなと思いながらも、うん、ずっとお話を聞いてると、飯野さんは演劇の活動をすることが楽しいっていうところから、いつの間にかその活動の中で対価をもらう、何か人にそれを教えるとか伝えるみたいなことを通じて報酬をいただくっていうところに少し目線を広げてますよね、いつの間にか、うんうん、そうですね、自分が好きな表現だけをやることじゃないことに広げてますもんね。そうですね、地元でやっていくんだったら、じゃあアウトリーチだったら私できるよ、これだったらできるよっていうのはどんどん言っていかないとなと思って。
こういう活動をしないと自分は舞台に立てないなと思ったんですよ。なるほどなるほど。それは還元していくってことですかね。そうですね、うん、自分が今やれることとしたらそれかなと思って、うん、飯野さんにとって演劇というか自分の表現っていうのはどういうことですか。一生やり続けること。